結構燃えてると。結構燃えてるね。出てる。拾ったやつ使ってる。あ、まだ入ってる。これ入ってもいいの？え？タコのこれ運動会なんだ。これやってるでしょ今。やってる。ママさっき入っちゃったよ。大丈夫大丈夫。全然つかなくて、その広告がいっぱい出てた。俺も入れちゃう。
いいよ。来たから決めて座って。煙が目に痛い？もうちょっとこっちで。こっちだ。ちょっと煙やだわ。嫌だ？この煙。当ててくるよ。これ全然食べてない。お皿は？皿？あ、なんか落ちたね。きれい。溶ける。こっちです。うん。できたかな？したかもマシュマロ。したらちょっと早い。まあ大丈夫だ。こっちに噴射してくれ。ここに引っめた、ここに。全然溶けてない。パパのところに引っめた。ちょっと食べるときここにいた。なんかカリカリ音聞こえる。その焚き火食べてるのお菓子食べるだけいいな。
くまでしか上手なんだよね。パパは今やってみるね。パパ上手でできないよね。パパ溶けるんだから。上手にできないかな。おいしいこれ。うん。なんでこのチョコレートもあるパパ。パパこれお皿にする。これお皿にしたらいいな。これ。よし、これからでいい。乗せてみるね。ぎゅー。え、だけど溶けてる。ミニオンズのブニブニのやつみたいになってた。だけどパパ溶けてるよ。食べてるね。だけど溶けてない。パパ、火の後。だからもう一個食べたい。だからもう一個食べたい。あと一個。あと一個だよ。一個で、それでこれ。ぐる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 。あ、ちょっと溶けたかな。これでいいかな。もういいかな。もうちょっとじゃないの？少し茶色くなってきたら出来上がりだね。茶色？茶色がないんでいいかな。じゃあもう食べちゃう？もうちょっと。これでいいかな。これでいい。私始める。さっきのバリバリだ。すごいよ。さっき溶けてない。ミニオンズのとこ持ってきてあげようかな。ミニオンズのポケットみたい。パパ、ここにブドウできるの？そうだよ。でもね、最初はね、キュウリができるだよ、キュウリ。あとね、ヘチマができるんだよ。その後ブドウができるんだよ。
た。パパ溶けました。溶けちゃったね。パパ溶けたでしょ。うん。多分溶けてない。確かにパパ溶けてる。パパ溶けてるの。パパ溶けてるよ。パパ溶けてるよ。おちまいする？おちまいする？ママのとこ行って。はい。もう一回食べる。多分自分でやるんだよ。いっぱい食べようと思った。よし。パパだったら溶けるすんだよ。落ちてくるんですよ。溶けてくる。くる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 。待ってね。ほら。たまに。焼けてくるね。そこに焼けてくる。そこ借りときによくね火を消すから。うん。最後に水で消すだね。水にできない。このパリパリのクッキー美味しそうだからこれ、これいいかな。塩味の時もいい。これでいいかな。よし、もうもうティッシュになってきた。この電気はすごい電気ます。ミニオンズみたいに。パパ、プリプリのパパ食べたかったよし、いいや、これで。パパ、これものけれるんだよ。うん。このやつのけれるのすごい。すごい火が増えてきたんで。端っこの方でやる。
もう終わっちゃってさ、だからでもさ、いいよ、火見て。じゃあ一緒に火見よ美味しいね。めっちゃうめえ。ポココン味。ポココン味って言ってた。ポココン味。お肉とレモンとメッセルジサラダやつやつさっき火見たの。パパ見てるよ。なんかね、マシュマロだけ焼いて食べてもいいみたいよ。あ、それダメ。押したらダメだよ。わかった。ボワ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 。まあ、テレビに撮ってるからね。早く。もうおしまいにする？おしまい。もうおしまいにしよまだ見てるんだよ。う。パパマン。さくんこうやってやってね、マシュマロだけ食べても美味しいんだって。さくんもマシュマロだけ食べる？うん。だから焼いて食べよう一緒に。あちち。パパからやっ。うん、じゃあパパからやるね。怖い。熱いな。なんでこんな熱いんだろう。さく火だね。火だね。この。このチョコね、このチョコね、1個食べて美味しいよね。割れてた。ほら、これをね、このまま食べると美味しいだって。シャコン。これでいいかな。もうちょっとだね。これでいいか。うん、もういいか。食べてみて。美味しい。美味しい？甘いね、これね。何も食べれるよ。
た。美味しいね。何でも食べたいから怒ったかな。びっくりしてるみたいね。びっくりしてくないよ。ワンちゃんも食べたいよって言ってるよ。ワンちゃん食べてるよ。ワンちゃん食べてみたいかな。ワンちゃんも食べたいかな。ワンちゃん火が怖いんだもんね。食べないよって言ってるけど。ワンちゃん食べれないよな。ワンちゃんは食べれないよ。だってワンちゃんね、虫歯になっちゃうから。お腹空いてるのかな、ワンちゃん。でもおじいさんがね、おじいさんがご飯置いてるはずだから。ご飯やらって言ってんのかな。やらって言ってるお、静かになった。もう怖くないみたいね。食べせてあげないからね、知らんぷりして猫になったのか。それだからお家に帰るの。マシュマロ誕生日、マシュマロ誕生日、マシュマロ誕生日やろ。映画誕生日だからダンスしたい。少し雨降ってきた。降ってきた？なんで消す？まだ消さない。外赤い。誰か帰ってきたのかな。なんかそんなに帰ってきてないよ。もう一枚にしようよ。一枚。おしまいにする？じゃあこれ全部燃えたらおしまいにしよう。もうお菓子食べるのよ。あったかいね。早くやりたいよ。早くおしまいにしようよ。来たかな。
中に、ママと一緒に待っててよ。じゃあ、なんか、じゃあ、片っぽお父さんがちょっと食べる？